少々お待ちくださいね。というわけでジョーズは抱っこ OK だそうです。ジョーズは抱っこ OK なんで、ちっちゃいお子様も安心して乗れます。そうよ。誰抱っこする？私よか？あ、船来たね。次乗るよ。来た。これ僕ら乗ります。こんにちは。乗るよ。柱には金具ございますので、お気をつけてご乗船もお願いいたします。5つは6名様掛けです。皆様が気持ちよくおかけいただけますよう、奥へ奥へとお繰り合わせをお願いいたします。この方メンバーがそれぞれですね、今のうちに濡れてしまって困るもの、携帯電話やカメラが、この中で